聖典を現代に合わせて読み解き直す、あるコミュニティの壮大な挑戦を見ていきましょう。あるコミュニティはこの問いにイエスと答えます。でも一体どうやって？この使命を掲げるのがクルアーン・バイアン、ウイグル語による全く新しいクルアーン解釈なんです。なぜ新しい解釈が必要なのか。それは従来のクルアーン解釈にある大きな問題があるからだと。つまり解釈がアラブ中心の世界観に偏りすぎていた。彼らはまずそこを問題視したんです。ほら、ここにズレがある。伝統的な解釈では現代ウイグルの課題に全く答えられないんですね。しかもこれまでの翻訳は個人の作業がほとんど。だから視点が偏り、誤りが多かったんです。その問題を解決するのがクルアン・バヤン。じゃあ、その中身を見てみましょうか。ポイントは、ウイグル中心という点。本文は変えず、その応用を変えようということなんです。そのプロセスがすごく徹底しているんです。チームで翻訳し、専門家が何度もチェックする。チームで取り組むことで、正確でかつ、ウイグル語として美しい翻訳を目指しているわけです。でも、狙いはただの翻訳じゃない。信仰の役割そのものを問い直そうとしているんです。でもこれって、イスラム世界を分断しないか？そんな疑問も湧きますよね。創設者の答えははっきりしています。分断じゃない。ウイグルとしてのアイデンティティ確立が目的なんだと。彼らは歴史を例に出します。預言者ムハンマドがアラブの民を一つにまとめたように、と。じゃあ、究極の目標は何か？それは現代を生き抜くための行動マニュアルなんです。つまり、聖典をリーダーシップや団結を生む実践的な手引き書にしようというわけです。儀式や礼拝のためだけじゃない。現実の問題を解決するために教えを使う。焦点がガラッと変わります。たとえ少数でも心ある学者が集まれば民族の未来は変えられる。彼らはそう確信しているんです。過去の物語をどう読み解くか、それが未来を作る。このプロジェクトはまさにそのことを教えてくれます。今回はですね、あるウイグル人学者グループによる非常に画期的でちょっと面白いプロジェクトについて見ていきたいと思います。彼らは自分たちの信仰とアイデンティティを自分たちの言葉で再定義しようとしているんですね。古代の聖典って現代を生きる僕たちの悩みにどう答えてくれるんでしょうか。これ壮大な問いですよね。この答えを探るためにあるウイグル人学者グループの興味深いプロジェクトを見ていきましょう。彼らはまさにその古代のテキストにこそ現代を生き抜くための鍵が隠されていると信じているんです。このプロジェクトを進めている人たちが指摘しているのはすごく根本的な問題なんです。それは何世紀もの間、ウイグルの人たちは自分たちの聖典をいわば借り物のレンズ、つまりアラブ社会の文化っていうフィルターを通して読んできたんじゃないかということなんですね。では彼らがどんな解決策を見つけようとしているのか。その前にまず彼らが直面しているこの翻訳が抱える問題そのものをもう少し深く見ていく必要がありますよね。一体今ある翻訳の何が問題なんでしょうか。その問題の核心がこれです。アラブ中心主義的解釈。つまりクルアンが生まれたアラブ世界の歴史とか文化をベースに理解するのが当たり前になっていたと。これって別に誰かが意図してやったとかそういう話じゃなくて、ごく自然にそうなってしまったということなんですよね。この表を見るとその問題点がすごくわかりやすいですよね。左側の伝統的なやり方はあくまでアラブの文脈がベースになってる。でもウイグル人が抱えている問題は当たり前ですけどまた全然違うわけです。ここに根本的なズレが生まれてるんですね。この言葉に彼らの問題意識がぐっと詰まっています。ウイグルの宗教学者たちはまずアラブ社会を理解しなければならないと。つまりですね、自分たちのコミュニティの問題に応えるための宗教的な判断、いわゆるファトワを出すためにまず自分たちとは違う文化の専門家にならなきゃいけない。このねじれというかこの現状はおかしいんじゃないかと彼らは言ってるわけです。じゃあこの根深い課題に対して彼らはどう立ち向かおうとしているのか。その答えがすごく直接的で、そして野心的とも言えるアプローチです。それが自分たちの文化に合わせた、いわば自分たちのためのクルアン解釈を作り上げることだったんです。彼らの目標は非常に明確です。ただ翻訳し直すだけじゃなくて、
それを地域の課題を解決するためのもっと実践的なガイドにしたい。そして何よりウイグル独自の文化とか民族としてのアイデンティティをもっと強くしたいと、まさにクルアンを現代のウイグル人の生活に寄り添う生きたテキストにしようっていう試みなんですね。ここですごく大事なポイントなんですけど、彼らは聖典の本文そのものを変えようとしているわけでは全くないんです。あくまでその普遍的なメッセージを現代のウイグルという新しい読者に向けてどう応用していくか、その解釈の仕方をもう一度問い直しているということなんですね。そしてこの試みっていうのはただの宗教的な解釈の話で終わらないんです。ここから信仰と民族アイデンティティっていうもっと大きなテーマへとつながっていきます。あなたはウイグル人だ。アラブ人ではない。いや、これすごく力強い言葉ですよね。これこそがこのプロジェクトの核にある強いメッセージなんです。つまりイスラム教徒であることとウイグル人であることっていうのは別々のものじゃないし、どっちかを捨てる必要もないという、一種の宣言なんですね。このスライドが彼らの考え方をすごく象徴的に示してますよね。昔、預言者ムハンマドがバラバラだったアラブの部族を一つの民族としてまとめ上げた。それと同じように自分たちもこのプロジェクトを通してウイグル人をウイグル人としてのアイデンティティの下で一つにしたい。歴史的な出来事を現代の自分たちの状況に重ねてみてるわけです。さらに面白いのが聖典の読み方です。モーセみたいな預言者たちの物語をただの昔話としてじゃなくて、現代のリーダーシップを学ぶためのいわば実践的なケーススタディとして読み解こうとしてるんです。そこから得られる教訓を今のウイグルが直面している課題の解決に応用できないかと考えてるんですね。さて、ここまで聞くと、このプロジェクトってちょっと過激だったり、何かを批判したりする目的があるんじゃないのって思う方もいるかもしれません。でもその点についても彼らはプロジェクトの範囲、つまりやらないことをはっきりさせているんです。彼らが何度も強調しているのは、これはイスラム教やアラブの人たちを攻撃するためのものじゃ断じてないということです。目的は外に敵を作ることじゃなくて、あくまで自分たちの内側、ウイグルコミュニティを内側から強くして自分たちの文化的なアイデンティティをしっかりと主張していくこと、そのための結束なんだと。結局このプロジェクトって何なのか、一言で言うなら自分たちの物語を自分たちの手に取り戻すための運動と言えるんじゃないでしょうか。自分たちの土台になっているテキストを自分たちの目を通してもう一度解釈し直すことで、自分たちの経験に根ざした自分たちのためのものにしていく、まさに解釈を通じたエンパワーメントなんですね。このウイグルでの試みは僕たちみんなにすごく大きな問いを投げかけています。信仰が持つ誰にでも通じる普遍的なメッセージと、それぞれの土地や文化の中で生まれる独自の表現、その境界線って一体どこにあるんでしょうか。これはもしかしたら世界中のどんな文化やコミュニティにとっても答えのない、でも考え続けなきゃいけないテーマなのかもしれませんね。ある文化の根幹をなす書物があって、それが何世紀もの間、全く違う文化のために作られた、翻訳を通してしか読めなかったとしたらどうでしょう。そこでは一体何が失われ、どんな新しい意味が見出される可能性があるんでしょうか。今日はまさにその問いに、正面から挑むプロジェクトについてですね、あなたが共有してくれて資料を深掘りしていきたいと思います。ウイグル人のためのウイグル人の視点に立った全く新しいコーランの解釈と翻訳を生み出そうという非常に野心的な試みです。はい。手元にあるのは YouTube チャンネルピダイアル・エクラーニで配信されたこのプロジェクトの中心人物たちの対談記録ですね。これを読み解きながら彼らの情熱の核心に迫っていきたいなと。なぜ今こんなプロジェクトが必要なのか。これは単なる学術的な翻訳作業なのか。それとももっと大きな文化的なアイデンティティを取り戻すための戦いの一部なのか。早速見ていきましょうか。まず最初の、そして最も根本的な問いからですね。なぜ新しい翻訳が必要なのか、既存のものではダメなのかという点です。資料によれば問題の核心は、これまでの翻訳や解釈がすべてアラブ社会の歴史とか文化的背景という、特定のフィルターを通して行われてきたことにあると、そう指摘されています。なるほど。つまりコーランの言葉そのものではなくて、それを読み解くためのメガネが常にアラブ文化仕様のものだった
ということですね。ウイグル人でありながら、アラブ人の視点で聖典を読まざるを得なかったと。まさに。その結果、非常に根深い問題が起きていたようです。資料では、ウイグル人の学者でさえ、自分たちの社会が抱える固有の問題を解決しようとするときに、無意識のうちにアラブ中心の思考様式に陥ってしまっていた、と。それは具体的じゃないと少しわかりにくいですね。どういうことでしょ例えばですね、ウイグル社会特有の政治的、経済的な課題があったとしますよね。う？はい。その解決策をコーランに求めようとしても、参照する解釈書は、何世紀も前のアラブ社会の文脈で書かれているわけです。そうすると、どうしてもあの時代のアラブ社会ではこうだったからっていう発想に引きずられて、目の前の現実と教えの間にズレが生じてしまうんです。わかりました。それはまるで東京の複雑な路地裏を散策するのに、ニューヨークの5番の目のような地図を使おうとするようなものですね。道とか建物といったその基本的なパーツはあっても、その土地固有の文化とか空気感、なぜこの道が曲がっているのかといった文脈が全くわからない。その比喩は的確ですね。まさにその文脈のズレを修正することこそ、このプロジェクトの最大の目的なんです。借り物の地図を捨てて、自分たちの土地に合った自分たちのための地図を作ろうと、それによって初めて聖典が自分たちの現実の問題を解決するための生きた力を持つと彼らは考えているわけです。なるほど。アラブ中心の視点をなくすと。でも素朴な疑問として、イスラムの歴史とか伝統の大部分はやっぱりアラブ世界と共に育まれてきたわけですよね。そのレンズを外しちゃったら何か大事な本質まで失ってしまう危険性ってないんでしょうか？良い質問ですね。そこは彼らも自覚的で、アラブの歴史的文脈を無視すると言っているわけではないんです。むしろそれを一つの重要な歴史的背景として尊重しつつ、それとは別にウイグルの文脈ではどう読めるかっていうもう一つの、そして彼らにとってはより重要なレンズを加えようとしていると、そう理解するのが正確でしょうね。歴史を否定するのではなく、自分たちの視点を主体的に獲得するということですか？そうです、そうです。視点の追加なんですね。なるほど、なるほど。では、その新しい地図、新しいプロジェクトが目指すゴールというのは、具体的にどういうものなんでしょう？資料を読むと、コーランの言葉そのものを変えるというよりは、その応用の仕方、現実社会への適用の仕方を変えるということのようですが。その通りです。彼らの使命は、ウイグル社会が今まさに直面している現代的な課題。彼らが日々感じている痛みに直接応えることのできる解釈を生み出すこと。コーランを遠い国の歴史物語とか個人の内面だけの問題に留めるんじゃなくて、社会全体を良くしていくための実践的なツール。資料の言葉を借りれば、社会の設計図にすることを目指しています。設計図ですか？すごい言葉ですね。そして、その設計図をたった一人の天才的な学者が描くわけではないという点も非常に興味深いです。そこも重要なポイントです。このプロジェクトは宗教学者ももちろん、文学の専門家、歴史家、さらには一般の知識人まで多くの人々が協力して進める集団的な取り組みであることが強調されています。特定の個人の権威に頼るんじゃなくて、ウイグルコミュニティ全体の知恵を結集しようとしているんです。特にその美しいウイグル語の表現を追求するために文学の専門家にも協力を呼びかけているっていう部分にグッときました。単に意味が正確に伝わればいいっていうレベルの話じゃないんですね。自分たちの文化的な誇りを持てるような心に響く言葉で聖典を語り直したいと、そういう強い意志を感じます。まさしく。それがこのプロジェクトが単なる学術的な翻訳作業を超えた文化復興運動としての側面を強く持っていることの証座ですね。自分たちの言葉で自分たちの魂の物語を語り直す。それは民族の自尊心に直結する問題なんです。文化的な誇りという話が出ましたけど、そうなるとこれはもう宗教の話にとどまらないですね。ウイグル人としてのアイデンティティそのものをどう確立していくかっていう、もっと大きくて根源的な話につながっていきそうですね。おっしゃる通り。ここからがこのプロジェクトの核心に触れる部分です。資料の中に非常に力強いスローガンのような主張が掲げられているんですよ。はい。それは、ウイグル人はアラブ人の模倣であってはならない。真のウイグル人であるべきだというものです。強烈なメッセージですね。これはどういう文脈で語られているんですか？
下手をすると他のムスリムとの対立を生みかねないようなかなり踏み込んだ言葉に聞こえますけど。だからこそ資料の話は丁寧な歴史的なアナロジーを用いて説明しています。預言者ムハンマドが登場した時、アラビア半島には様々な部族がいて互いに争っていましたよね。そうですね。彼はそれらの部族をイスラムの教えのもとに統合してアラブ人という一つの強力な共同体、一つの民族意識を作り上げたと。なるほど。このプロジェクトが目指しているのもそれと構造的には同じことなのだと。つまりウイグル人に真のウイグルの魂を育んで民族として再統合すること。自分たちの文化や歴史に固さした形で信仰を理解し直すことで初めて民族として一つになれるというビジョンなんです。そうか。つまりこれは決して反アラブ的な動きではないということですね。他者を否定しているんじゃなくて自分たちのアイデンティティを確立するための内側への呼びかけなんだと。資料でも我々の敵は中国政府だけでアラブも他の民族も敵ではないとはっきり書かれていました。その通りです。他者の文化を借り物のように身にまとうんじゃなくて自分たちの文化という土壌から自分たちの信仰の形を育てていく。これこそが民族の力を内側から強める唯一の道だと考えているわけです。アイデンティティの再発見であり再構築の試みということですね。そしてその試みは単なる精神論では終わらないんですよね。彼らはコーランを非常に具体的で実践的な社会の設計書として読み解こうとしている。この部分が個人的には一番衝撃的でした。ここがこのプロジェクトの最も革新的で、おそらく最も問議を醸す部分でしょうね。今後計画されているプログラムは、礼拝や儀式といった、いわゆる私たちがイメージする宗教的な側面だけを扱うものではないんです。まず最初に探求するのは、人類の信仰の歴史。なぜ人間は信じるのかという非常に根源的な問いから始めると。宗教の歴史じゃなくて信仰の歴史ですか。哲学的というか人類学的なアプローチですね。そうなんです。そしてその上でモーセやムハマドといった預言者たちの物語を単なる宗教的な逸話としてではなく全く新しい視点から分析するというんです。例えばモーセがエジプトで奴隷状態にあった民を率いて脱出した物語は抑圧された門族を解放するためのリーダーシップ論として。リーダーシップ論ですか。モーセの物語を聖典をまりでハーバードビジネスレビューの記事のように読むということですか。それは予想外でした。めちゃくちゃ面白いですね。面白いでしょ。さらにムハマドがメディナでゼロから共同体を築き上げた過程は国家建設のケーススタディとして読み解くと。聖典を現代の政治学や経営学のテキストのように活用しようとしているわけです。それは見方が完全に変わりますね。特にうならされたのが資料で語られていたメッカ時代とメディナ時代の啓示の違いです。ムハンマドがまだ迫害されていたメッカでの初期を啓示は主に個人の精神的な改革とか神への信仰に焦点を当てていると。まだ共同体がなくて社会的な力を持っていなかった時代ですね。いわば個人の内面に向かうメッセージが中心。それに対してメディナに移住して国家に近い共同体が形成された後の啓示は法律、政治、経済、社会制度といった非常に具体的な統治のルールについて語っていると。つまりコーランは単一の書物というより書かれた状況に応じて性格が全く違う2つのパート、個人のための自己啓発書と社会のための統治マニュアルが一つになっていると。彼らはそう捉えているわけですね。まさに、その違いを意識的に読み解くことで、信仰を個人の魂の問題に閉じ込めるのではなく、社会全体をどう設計し運営していくかという公的な領域にまで広げようとしているんです。これは宗教と社会の関係を根本から問い直す非常にラディカルな試みと言えるでしょう。これほど革新的で、ある意味既存の権威に挑戦するようなプロジェクトとなると、当然内外からの批判や反発も相当なものになることが予想されますよね。そのあたり彼らはどう考えているんでしょうか。その点はプロジェクト側も十分に織り込み済みです。資料では予想される反発として伝統を軽んじているとかイスラム共同体の分裂を煽るものだといった批判が必ず起こるだろうと。そうでしょうね。
何世紀にもわたって受け継がれてきた伝統的な解釈を守りたい人々からすれば、自分たちの信仰が根底からおされるように感じて、強い不安や怒りを覚えるかもしれない。おっしゃる通りです。しかし、それに対するプロジェクト側の答えは非常に明確で戦略的ですらあります。まず、目的は対立や分裂ではなく、あくまでウイグル民族の統一と解放であるという大義を繰り返し強調する。そして、学術的な根拠に基づいた真摯な議論や批判は歓迎するが、感情的な非難や根拠のない中傷には一切応じないという依然とした姿勢を貫くと。なるほど。議論は歓迎するけど、中傷は無視すると。そして先ほども出ましたが、敵と味方をはっきりと区別している。すごくクレバーな立ち回りですね。はい。我々の唯一の敵は、ウイグル人を抑圧している中国政府だけだと公言しています。これは他のムスリムや他の民族との間に新たな対立の金目を生むためのものでは決してないという点を明確にする極めて重要な戦略的メッセージです。内部での不毛な争いにエネルギーを消耗するじゃなくて、民族解放という唯一の目標に全ての力を集中させるという強い決意表明でもあるんです。いやー、今回はあるコミュニティが自分たちの聖典を単なる精神的な導きとしてだけでなく、文化の存続と民族解放のための実践的なツールとして主体的に取り持たそうとする本当に力強い試みを見てきましたね。借り物の地図を燃やし、自分たちの足で大地を踏みしめながら自分たちのための地図を描き上げていく、そんな旅の始まりを見ているようです。最後に、あなたがこのテーマについて考えるきっかけとなるもう一つの視点を提供して、この話を終わりにしたいと思います。はい。資料の中で、あるコーランの一節が引用されていました。ムスリム、つまり神に服従した者としてでなければ死んではならないという一節です。これは一般的には個人として死ぬその瞬間まで信仰を保ち続けなさいという内面的な教えとして理解されていますよね。はい。それが伝統的な解釈です。しかし、このプロジェクトの文脈に置くと、この一節が全く違う、より大きく、より政治的な意味合いを帯びてくるんです。資料ではこれを個人として信仰を保てという解釈から一歩進めて、国家や社会共同体といった自分たちが寄って立つ場所を確立するまでは死んではならないという集団的な目標として捉え直す視点が示唆されていました。個人の魂の救済から民族という共同体の存続へ。言葉は同じなのに意味の次元が全く変わってきますね。ええ。一つの書物を個人の魂を救うための物語として読むのか、それとも民族が生き残るための設計図として読むのか、その読み方一つでテキストは私たちに全く違う顔を見せるのかもしれません。あなたなら自分たちの文化の根幹にある物語を今どう読み解きますか？今回はですね、ウイグル社会に特化したクルアウンの新たな翻訳と解説プロジェクト、その目的と計画を説明する番組の序章を取り上げます。ウイグル独自の文脈でクルアンを解釈すると、これは非常に意欲的で、現代において極めて重要な試みだと感じました。そうですよね。この序章を聞いて、そのポテンシャルの大きさはすごく伝わってきました。ただ、大きなビジョンを伝える上で、いくつかさらによくできる点があるかなというふうに思います。はい。では早速ですが、まず1点目です。導入部で扱うテーマが少し広すぎるかもしれないという印象を受けました。なるほど。聞き手としては最も重要なメッセージにたどり着く前に少し情報量に圧倒されてしまうかもしれませんね。確かに。世界の宗教史から始まって、ウイグルの歴史、リーダーシップ論、さらには翻訳手法まで。そうなんです。本当に多岐にわたるトピックが序盤にぎゅっと凝縮されていますよね。一つ一つのテーマはもちろんこのプロジェクトの奥行きを示していて重要なんですが、これを冒頭で一気に提示されると、聞き手は、今一番大事なのはどの話だろうって、ちょっと焦点が定まらなくなっちゃう可能性はありますね。まさにそこなんですよ。中心的な主張であるウイグル中心の解釈というこの非常にパワフルな確信がですね、情報の洪水の中に少し埋もれてしまっている感じがします。なるほど。このプロジェクトの革新性を考えると、これは非常にもったいないなと。その通りですね。
そこで提案したいのは、初回の焦点を最も説得力のあるなぜという、もうその一点に絞り込むことです。なぜですか？はい。つまり、なぜこのプロジェクトが他の誰でもないウイグル人にとって今不可欠なのか。その切実さから始めるのはどうでしょなるほど。う？ええ。壮大な歴史の話ももちろん重要なんですが、それは後から文脈として肉付けしていけばいいんじゃないかなと。なぜ今これが必要なのかという問いに絞ると、確かにそれが一番聞き手の心に直接響く部分かもしれませんね。ええ。具体的にはどういう切り口が考えられますか？そうですね。例えば、世界の宗教史というその壮大なテーマから入るのではなくて、もっと身近で聞き手が、それは確かに問題だと感じられるような具体的な課題を提示することから始めるんです。具体的な課題。はい。現在のアラブ中心のクーラン解釈では、どうしても手が届かないウイグル社会特有の悩みや問題というのがきっとあるはずですよね。なるほど。例えば、私たちの社会が直面しているこの問題。既存の解説書をいくら読んでも腑に落ちる答えが見つからないとか？いいですね。なぜなら、それは私たちの日常や文化を前提に書かれていないからです。といった形で、聞き手が自分ごととして捉えられるような問題提起から入るということですね。まさにまさに。その具体的な問題ですが、どんなものが考えられるでしょうね。非常にデリケートな政治的な問題を選ぶのか、それとももっと日常生活に根ざした、例えば家族内の世代間の価値観の対立とか。なるほど。あるいは現代的なビジネスにおける倫理観みたいな問題を取り上げるのか。どちらがより聴衆の共感を得やすいと思いますか？それは非常に面白い問いですね。政治的な問題はインパクトが大きいですけど、同時に聞き手を少し身構えさせてしまう可能性もありますよね。一方で、その日常生活の問題、例えば、伝統と近代化の境目で悩む若者たちに、クルアンはどういう指針を示せるのか、といったテーマであれば、多くの人が共感しやすいかもしれません。そう思います。自分たちの親とか子供との関係、あるいは日々の仕事の中での葛藤とか、そうした普遍的な悩みをウイグルの文脈で切り取ることで、このプロジェクトは学者だけのものではなく、私たちの生活のためのものなんだっていうメッセージがより強く伝わるんじゃないかと。確かに。一つの具体的な問題から入ることで、壮大なビジョンが単なる学術的な探求ではなくて、現実を良くするための切実な営みとして立ち上がってくるんです。なるほど。そうやって聞き手の心をつかんだ後で、この問題を解決するために、私たちは歴史を遡り、リーダーシップを学び直し、新たな翻訳手法を開発する必要があったのです、と展開すれば、冒頭で触れられていた広範なテーマ群が、すべて一つの目的に修練していくように聞こえますね。そうなんです。情報の羅列ではなく、説得力のあるストーリーになる。その通りです。まず、聞き手の心に小さなフックをかけて、そこから大きな世界観へと引き込んでいく。その順番が非常に重要だと思います。そして、そのなぜを伝えるタイミングも実は同じくらい重要だと思うんです。タイミングですか？というのも、今回の序章で気になったもう一つの点が、最も魅力的で重要な核心部分への到達が少し遅れてしまっている点なんです。冒頭のロジスティクス的な部分ですね。放送が遅れた理由の説明とか、協力者の方々への言及から始まっていました。はい。もちろんチームへの感謝とか、経緯の説明は大切なんです。それは重々承知の上で、ただ、番組にチャンネルを合わせたばかりの聞き手が一番知りたいのは、プロジェクトの裏側、つまり How よりも、その革新的なビジョン、Why のはずなんですよね。運営上の話から入ることで、序盤の勢いが少しそがれてしまっているように感じました。それは非常に重要な指摘ですね。やっぱり聞き手が番組にアクセスした最初の15秒、30秒というのは、彼らがこのまま聞き続けるか、それとも他のに移るかを決める、ゴールデンタイムじゃないですか。まさにそうです。そこで心をつかめなければ、どんなに素晴らしい内容が後に控えていても、届かない可能性がありますからね。映画の予告編のように、最も刺激的で確信をつく部分を最初に見せるべきではないでしょうか。その通りです。
運営上の都合とか、チームの紹介といった、ある種の内輪の話は、聞き手がプロジェクトのビジョンに深く共感して、この素晴らしいことをやっているのは一体どんな人たちなんだろうと興味を持ってからの方が何倍も効果的に響くはずです。なるほど。まず強力なテーゼで聞き手の心をわしづかみにして、その後にプロジェクトの背景を簡潔に説明するという流れが理想的でしょうね。その強力なテーゼですが、例えば、こんな問いかけで始めるのはどうでしょう。何世紀もの間、私たちはクルアンをアラブのレンズを通して読んできました。もしウイグルの問題を解決するために、ウイグルのレンズに通して読んだらどうなるでしょうか。おー、それは強烈なフックですね。素晴らしい。ありがとうございます。その一文だけで、プロジェクトの独自性と重要性がもう瞬時に伝わります。確かに、そんなこと考えたこともなかったな、とか、その視点から見ると一体何が見えるんだろうって、聞き手は一気に引き込まれるはずです。非常にシンプルでありながら、知的好奇心をものすごくかき立てる、素晴らしい問いかけだと思います。この問いかけで、聞き手の関心を最大限に高めた後で、この壮大な問いに挑むため、私たちは最高のチームを集めました。ご紹介します。という形で、翻訳チームの詳細とかプロジェクトの経緯に触れれば、それらの情報も単なる事実の並別ではなく、物語の一部として受け止められるはずです。ね、その通りですね。そして、その問いかけの強さを書き手自身が信じることが重要です。なるほど。時々書き手は自分のアイディアの斬新さに自信が持てなくて、いろいろな前置きをして、予防線を張ってしまうことがあるんです。でも、この問いかけは、それだけで十分パワフルです。余計な説明は必要ない。ただ、自信を持って、まっすぐに聞き手に投げかけるだけでいい。まずビジョンを提示して、共感を得てから、そのビジョンを支える人々や経緯を紹介する。この順番が、聴衆のエンゲージメントを最大化する鍵だと思いますね。自信を持ってビジョンを提示するという点に関連して、実はそれが最後の論点にもつながります。ほう。イスラーム理解の脱アラブ化という視点。これは非常に強力で独創的なんですが、その伝え方において少し自己防衛的な表現が気になりました。反アラブではないとか、対立を生むためではないといったフレーズが何度か出てきましたね。はい。もちろん潜在的な批判とか誤解を意識してのことでしょうし、その配慮は文脈を考えれば非常によく理解できます。ただ、これが繰り返されると、自信を持って新しいビジョンを提示するというよりは、批判を予期して先に弁明しているような、少し受け身な印象を与えかねないのです。その防御的なトーンは、確かに伝わってきますね。ただ少し書き手の立場を弁護すると、このテーマは非常に誤解されやすいですよね。そうですね。脱アラブ化という言葉自体が、意図せずとも対立的に聞こえてしまうリスクをはらんでいますから、だから書き手としては予防線を張りたくなる気持ちも痛いほどわかるんです。問題はどうすればその罠を避けつつ、プロジェクトの誠実さと建設的な意図を伝えられるかですよね。まさにそこが課題です。防御するのではなく、もっと積極的で肯定的なメッセージに再構成することが鍵になるのではないでしょうか。積極的で肯定的なメッセージに。ではないという否定の言葉で壁を作るのではなく、ためであるという肯定の言葉で目指す未来を示すのです。何かの否定ではなく、何かの創造を目指しているのだ、と。なるほど。それは素晴らしい視点の転換ですね。聞き手はやっぱり語り手の確信にこそ引きつけられますから。はい。否定的な言葉はどうしても聞き手に何か問題があるのかなという不安を抱かせてしまいますけど、肯定的な言葉は希望とか可能性を感じさせてくれますからね。例えば、他のムスリムとの対立を煽るためではないという代わりに、こんな表現はどうでしょう。はい。預言者ムハンマドが当時のクルアンのメッセージを通してアラブのアイデンティティを確立したように、私たちも普遍的なクルアンの原則に導かれながら、ウイグルのアイデンティティを祝福し、強化することを目指していますと。なるほど。これは、ウイグル民族が独自の文化として世界に貢献するためのエンパワーメントなのです。というふうに続けるんです。その表現は非常に力強い。見事ですね。エンパワーメントという言葉がもう全てを物語っています。ありがとうございます。
これは何かを破壊したり、他者を否定したりするんじゃなくて、自分たちの内に眠る力を引き出して、何か新しいものを築き上げるためのプロジェクトなんだということが明確に、そしてすごくポジティブに伝わります。これなら、受動的で反応的な姿勢から、積極的で未来志向のビジョンへとトーンが劇的に変わると思うんです。ええ。他者を攻撃するのではなく、自ミラを肯定する行為なのだという自信に満ちたメッセージになるはずです。全く同感です。この表現であれば、脱アラブ化という言葉が持つかもしれない攻撃的な響きを、より建設的で普遍的な価値を持つ自己実現とか、文化的エンパワーメントという文脈に昇華させることができますね。はい。ビジョンの大きさとその建設的な意図が誤解の余地なく聴衆にまっすぐ届くようになるでしょう。自信と誠実さが両立した理想的な伝え方だと思います。それでは、今回の議論の要点をまとめます。お願いします。第一に、導入部で扱うトピックの範囲を絞り、最も重要な、なぜこのプロジェクトが必要なのかという問いに、聞き手が自分ごととして捉えられる具体的な問題提起を通じて焦点を当てること。第二に、冒頭で聞き手の心をつかむため、プロジェクトの革新的なビジョンを最初に提示し、その後に背景説明を行う構成にすることですね。もし、ウイグルのレンズでクルアンを読んだら、といった最も魅力的で革新的な問いかけから始めるのが効果的です。そして第3に、防御的な表現を避け、プロジェクトの積極的かつ建設的な目的を前面に押し出すことで、より力強く自信に満ちたメッセージを発信すること。ではない、ではなく、ためであるという肯定的な言葉で想像したい未来を語ることです。ええ。これらの点を踏まえることで、この本当に素晴らしいプロジェクトのビジョンが、さらに多くの人々の心により深く、より力強く響くものになると確信しています。ポテンシャルが最大限に引き出されるはずです。これらの点を修正した版をぜひまたお送りください。さらなる議論を楽しみにしています。ザ・ディベートへようこそ。聖典を翻訳するとき、昔からずっとある大きなジレンマがありますよね。つまり、その教えが持つ、時代とか文化を超えた普遍的なメッセージをそのまま伝えるべきなのか、それとも、その聖典を読む人たちのその時代や文化に合わせて読み解いて、いわば自分たちのものとして生かすべきなのか、と。本当に根源的な問いですね。それで今回の議論のきっかけはですね、クルアーンを現代のウイグル社会が直面する現実に合わせて翻訳し、解釈し直そうという、ある新しいプロジェクトに関する資料なんです。この問題について、今日は2つの立場から深く掘り下げていきたいと。まず私は、翻訳とは、ウイグル社会のような特定のコミュニティが直面する固有の課題に対処して、その文化的アイデンティティを再構築するための極めて実践的なツールであるべきだという立場です。はい。そして私は、そのアプローチに含む危険性について、考えてみたいと思います。つまりですね、翻訳というのは、何よりもまず、クルアーンが持つ時代や文化を超えた普遍的なメッセージに忠実であるべきで、特定の民族的、あるいは政治的な目的のためにその意味が歪められてはならない、そういう立場からお話しさせていただきます。ありがとうございます。ではまず、私の立場から少しお話しさせてください。もちろん、クルアンのメッセージが普遍的であるっていうのは、これは大前提です。ただ、その普遍的な教えを、じゃあどう適用するのかっていうのは、いつだってその時代、その場所の文脈に依存するはずなんですよね。資料を読むと、これまでの翻訳の多くが、どうしてもアラブ社会の歴史とか慣習に強く根ざしたものになっていたと指摘されています。それはある意味当然かもしれませんが、結果としてウイグル社会の現実とはどこか乖離してしまって、彼らが本当に解決すべき問題に前に十分な力を発揮できていなかったんじゃないかと。だからこのプロジェクトは、クルアンのテキストを、一言一句変えることなく、あくまでその教えを現代ウイグル社会の政治や経済、文化の現実に即して適用することを目指しているわけです。宗教というのは、ただ崇めるためのものではなくて、共同体のために機能してこそ意味がある。つまり、この翻訳は、ウイグル人が自分たちのアイデンティティをもう一度しっかり持って、
自分たちの問題を解決していくための、なんて言うんでしょうか、知的な OS になると思うんです。アラブ文化の影響から離れて、本当の意味でのウイグルのためのイスラムという、そういう取り組みなんですよね。なるほど。知的な OS という表現は非常にわかりやすいですね。コミュニティを動かすための基本ソフトということですよね。その情熱は、すごく理解できます。ただ私はまさにその点に大きな危うさを感じるんです。聖典をある特定の民族とか社会のアジェンダを達成するための、道具にしてしまう危険性です。ある社会問題を解決するための処方箋としてクルアンを読んでしまうと、その本来持っているもっと深遠で多層的な人間の霊性に関わる部分が少し見えなくなってしまう恐れはないでしょうか。アラブ文化からの脱却という目標も、わかります。しかし、だからといって、クルアンが生まれたアラビア語という言語、そして7世紀のアラビア半島という、その歴史的文化的文脈を軽視してしまえば、それこそ本来の意味から離れていってしまう。翻訳という行為はですね、その原点が生まれた土壌への最大のリスペクトを払いつつ、その普遍的なメッセージを伝えることにこそ最大の忠誠を誓うべきではないかと私は思うのです。特定の文化に特化しすぎた翻訳というのは、結果的にそのコミュニティをより広いイスラム世界、つまりウンマから孤立させてしまって、信仰の多様性を失わせることにもつながりかねません。今おっしゃった道具にしてしまう危険性、そこがまさに最初の革新的な論点だと思います。つまり、翻訳の目的は問題解決なのか、それとも真理の伝達なのか。私はその二つは対立しない、むしろ一体だと考えています。資料には、このプロジェクトの目的が、ウイグル社会の問題を解決できる形にすることだと、はっきり書かれていますよね。これって、宗教を現実世界で機能させるための非常に実践的で誠実な態度じゃないでしょうか。考えてみてください。預言者ムハメッド自身がそうでした。彼は神からの啓示を称えて、当時のアラブ社会が抱えていた部族間の果てないしない争いや貧困といった極めて生々しい問題に立ち向かって人々を一つの共同体としてまとめ上げた。宗教が現実の問題解決の力になった最高の事例だと思うんです。同じようにウイグル人も地未来のリーダーシップと文化を確立するために聖典を実践的な知恵として用いるべきなんです。なるほど。しかし、預言者の時代と現代とでは、やはり状況が大きく異なります。預言者が取り組んだのは、まだイスラムという世界宗教が確立する以前の、まさにその黎明期における共同体形成でした。一方で、現代のウイグル社会というのは、1400年以上の歴史を持つ広大なイスラム世界の一部です。その文脈は無視できないと思うんですね。そして資料がわざわざ我々の目的はアラブ人との間に敵意を生むことではないと弁明している点、これが気になります。なんだか予防線を張っているようにも見える。これはこのアプローチが本質的に他者との分断とか対立を生む危険性をプロジェクトの推進者自身が薄々感じている証拠ではないでしょうか。問題解決という言葉は聞こえはいいですけれど、その問題を誰がどういう意図で設定するのかによって意味が全く変わってきてしまう。もし、ある特定の政治的なリーダーが、我々の問題はこれだと定義して、その解決のために聖典の解釈が方向づけられるとしたら、それはもはや普遍的な真理の伝達ではなくて、特定のイデオロギーを正当化するための手段になってしまいませんか？それは、非常に重要なご指摘です。しかし、そもそも解釈という行為自体が常に何らかの意図とか目的から逃れられないんじゃないでしょうか。これまで中立だとか普遍だとか言われてきたアラブ中心的な解釈だって結局はアラブ世界の歴史的文脈っていう色眼鏡を通して読まれたものですよね。このプロジェクトはそれを隠すんじゃなくて我々はウイグル社会の視点から読むんだとその立場を明確にしている。むしろ知的な誠実さの表れだと私は思います。そしてそこで重要になるのがどこまでが適用でどこからが改変なのかという二つ目の論点です。
資料もテキストの変更は一切ないと強調しています。あくまで適用、アラビア語で言うタトビークの問題なんです。その適用と改変の線引きがまさに一番難しいところですよね。例えばですね、クルアンにはシューラー、つまり教義という概念が出てきます。指導者は物事を独断で決めずに人々と協議すべきだという教えです。伝統的なアラブ中心の解釈ではこれを部族長たちの会議のようなイメージで捉えるかもしれない。しかしこの新しい翻訳ではこのシューラーの精神を現代のウイグル社会における地域コミュニティの運命とか、あるいは若い世代が参加するオンライン上の市民対話のプラットフォーム作りに適用するといった解釈が生まれるかもしれないわけです。教えの核となる原則は変えずに、その実践方法を現代の文脈にアップデートする。これはテキストの改変ではなくて、聖典に現代的な生命を吹き込む、極めて創造的な作業だと思うんです。そのシューラーの例は、なるほど、非常に興味深いですし、可能性も感じさせます。ただ同時に、その例こそが危うさも示しているように私には思えてしまいます。適用という、美名のもとに原文の意図とはかけ離れた恣意的な解釈が持ち込まれる余地が生まれてしまう。例えば、別の誰かが、現代における効率的なシューラーとは、優れた指導者が専門家の意見を聞いて最終的に一人で決断することだと解釈したらどうしますか？それはもう教義名はなく独裁の正当化です。つまり、適用の仕方を決める権威がどこにあるのかという問題が必ず出てくる。資料が指摘している点もまさにここに関わると思うんです。ウイグルはイスラムを受け入れてからかつてのウイグル加韓国の時代のような発展を遂げていないという一説がありますね。これはイスラムそのものが問題なんじゃなくて、アラブ的な解釈がウイグルの発展を阻害したんだという主張の根拠になっている。しかしこれを裏から見れば、ウイグルの発展という特定の目的をあらかじめ設定して、その目的に合致するようにイスラムを解釈し直そうという強い意図が透けて見えるんですよ。聖典が目的に奉仕するんじゃなくて、目的が聖典を従わせようとしている。そうなった時、それはもはや適用と呼べるんでしょうか？むしろ特定の価値観に基づく選択的読解、あるいは、利用と言わざるを得ないのではないでしょうか？利用という言葉は少し強いですが、おっしゃりたいことはわかります。しかし、私はそれを本末転倒だとは思いません。それが最後の論点、普遍性と特殊性の関係につながります。コミュニティがジムラの発展とか幸福を願うのは、これは当然のことです。預言者モハンマドは、当時バラバラだったアラブの諸部族を、アラブという一つの民族意識のもとにまとめ上げました。それは、彼らの部族ごとのアイデンティティとか文化、つまり特殊性を消し去ったわけじゃない。むしろ、それぞれも特殊性を肯定した上で、イスラムというより大きな普遍的な傘の下に統合したのです。我々が目指すのもそれと同じ構図なんです。ウイグル人としての特殊な歴史、文化、言語というアイデンティティをしっかりと確立して、ジムラの足で立つこと。それこそが神の普遍的な教えを机上の空論ではなく、ジムラの域において体現することにつながる。普遍性というのは、真空の中に存在するんじゃなくて、具体的な特殊性の中にこそ、その姿を表すんだと私は確信しています。その特殊性の中にこそ普遍性が現れるという考え方、それ自体は非常に共感します。ただ、問題はそのバランス感覚です。クルアンは何度も何度も全人類への導きであると語りかけますよね。特定の民族のアイデンティティ確立とか発展を解釈における最優先事項に置いてしまうことは、その普遍的な呼びかけのスケールを自ら小さくしてしまうことにはなりませんか？資料の中で過去の個人的な翻訳を批判して、言語学者とか宗教学者、歴史家などからなる専門家集団による共同作業を強調している点、これは客観性を担保する上で素晴らしい試みだと思います。しかし、その専門家集団が、もしウイグル民族という枠組みの中に限定されているとしたらどうでしょうか。どれだけ客観的であろうとしても、議論の前提とか価値観が無意識のうちに共有されて、自分たちの声だけが反響し合う、いわゆるエコーチェンバーのようになってしまう。そういう危険性はありませんか？
そうなると、普遍性どころか、むしろ内向きで自己肯定的な解釈に閉じていってしまう。真の普遍性とは、自らの特殊性を深く見つめると同時に、常に他者という鏡に自らを映し、対話する努力の中にこそ生まれるのではないでしょうか。このプロジェクトはその対話の扉をむしろ内側から閉ざしてしまう可能性をはらんでいるように思えてならないのです。では最後に私の立場をまとめさせてください。クルアーンの翻訳とは、単なる言語の置き換え作業であってはならない。それは、ウイグルという民族が、地味らの歴史と文化に深く根を下ろして、現代社会の困難な課題に立ち向かうための、羅針盤、あるいは OS となるべきです。これは聖典のメッセージを政治利用したり、歪償化したりするものでは決してありません。むしろ、その時代を超えた普遍的な知恵を、今を生きる私たちの具体的な現実に生かすための不可欠な知的栄意なのだと、そう考えています。私もまとめさせていただきます。聖典の翻訳という作業にはですね、時代や文化の特殊性を乗り越えて、その核となる普遍的なメッセージを歪めることなく後世に伝えるという、極めて重い、ある種神聖な責任が伴うと私は考えます。特定のコミュニティの緊急のニーズに置かえようとするあまり、この最も重要な普遍性を見失ってしまうことは、長い目で見ればそのコミュニティ自身にとっても、そしてイスラームという大きな世界にとっても取り返しのつかない損失となりかねません。重要なのは特殊性への深い共感と配慮、そして普遍性への普段の探求、その両者の間の極めて繊細で慎重なバランス感覚なのだと思います。聖典の解釈において、文化的文脈という特殊性をどこまで重視して、同時にその普遍性をどう維持していくべきか、これは本当に簡単に答えの出ない根源的な問いであり続けますね。この新しい翻訳プロジェクトがウイグル社会にとって、そしてより広い世界にとって最終的にどのような意味を持つことになるのか、その本当の価値は資料の最後が示唆するように未来の歴史だけが判断を下せるのかもしれませんね。